すぎて終わったわ。スーツを着てもチンチクリ届かなくてお亡くなり。定期的に肩使う。彼女に来歴は年齢です。背丈さえもっとあればよかったのに。ずっと彼女が欲しいって思っていた。Google に聞いてみたらホビホビホビチビ大乱闘。キッチンにいた瞬間終わったわ。プロゲーマーから人権剥奪。どうやら人権お亡くなり。定期的に自己嫌悪。外出た瞬間終わったわ。周りを見てたら高身長届かなくてお亡くなり。定期的にひねくれる。終わったわ。女の横には高身長ちびつらすぎてお亡くなり。定期的にこの世恨む。ホビットキャタツが友達さ。